皆様こんにちは。プロレス動画維新軍実況のパヤニタです。プロレス界ではアントニオ猪木対モハメドアリに始まり、さまざまな異種格闘技戦が行われてきましたが、実は昔そんなにスポットライトを浴びることはありませんでしたが、大仁田厚志対青柳正史の異種格闘技戦が行われていたのをご存知でしょうか。今日はこの2人によるまさかの不穏試合に終わる試合について見ていきたいと思います。大仁田厚志は日本のプロレスラー、政治家、タレント、俳優、長崎県長崎市出身、元参議院議員、身長181センチ、もともとの運動神経は悪く、子供の頃はただの肥満児だったようで、ああ見えて育ちがよく、とても良い家庭に生まれたごぼう茶まである。1973年、日本一周徒歩旅行を断念後、ジャイアントダダに憧れて全日本プロレスに新弟子第1号として入門し、1974年後楽園ホール大会でデビュー。翌年に入門した淵正信、園田和春とともに若手サンバガラスと呼ばれた。新弟子時代には体重が50キロ台であったため増量を命じられ、90キロにならないと解雇される状況であった。夜にファン感謝デーの試合を控えていたある時、ババから増量のためにスパゲッティ10人前を用意され、食べてから試合を行った時にボディスラムを受けて鼻からスパゲッティが飛び出してしまったという珍エピソードを持っている。対する青柳正史は日本の空手家、プロレスラー、愛知県豊田市出身で、身長172センチと小柄。空手道場、国際空手拳法連盟、精神会館の館長である。プロレスへの参戦活動で知られ、数多くの団体を渡り歩いた。プロレスへの憧れは中学生時代からあったが、当時は身長180センチに満たない選手など稀な時代であったため、諦めていた。東海地区のさまざまな空手大会で優勝し、1978年22歳の時に他流派でありながら、極真会館主催の第10回オープントーナメント全日本空手道選手権大会に出場、ベスト16の成績を残す。弟子たちと新たに空手道場精神会館を設立する。その弟子の中にはミスターデンジャー松永もいたりします。あと斉藤明俊ですね。梶原一騎原作の劇画「四角いジャングル」に愛知に強豪がいると描かれるなど名声が上がり、1988年に開催された格闘技の祭典からオファーがあり、トーナメントに参加。実は1回戦であの佐竹正明に左中段回し蹴りで一本負け。そしてこんな2人に接点が芽生えたのは、翌年1989年に開始された第2回格闘技の祭典だった。この格闘技の祭典というイベントは、1987年にこの世を去った漫画家の梶原一騎の追悼興行として開催されたもの。この大会の仕掛け人はおなじみの過激な仕掛け人こと新間久志だった。この頃新間はジャパン女子プロレスの立て直しを任されており、そこで当時ジャパン女子プロレスのコーチであった大仁田と接点が生まれている。新間はジャパン女子プロレスだけではなく、男子プロレスや空手などの格闘技を取り込んだ格闘技連合を結成し、格闘技界の再構築を図っていた。この発想は当時としてはかなり時代を先取りしたものだと言える。当時1985年に全日本を引退していた大仁田だったが、ジャパン女子プロレスのコーチとして就任することになった。そしてジャパン女子プロレス内で同じくコーチを務めていたグラン・ハマダと対立することに。そしてこの格闘技連合の一環として、1988年ジャパン女子プロレスのグラン・ハマダ戦で現役復帰をすることになる。当然この試合に関しては女子プロレスファンや風丸にはじめジャパン女子プロレスの所属選手から猛反発を受けることになった。その結果大仁田はグラン・ハマダと共にジャパン女子プロレスを退団することになる。その後の大仁田はゴウリュウマ率いるパイオニア戦士には参戦していたものの、まだこの時は
自分のリングはない状態でプロレスファンの間では有名だったが、今みたいに誰もが知っている状態ではなく、ほとんど無名の状態であった。そんな大仁田に新馬から格闘技の祭典への参加オファーが届くことに。もともと新馬は藤原義明を大会に参戦させる予定だったが、新生 UWF に参戦したため大仁田に白羽の矢が立ったのだ。対する青柳正史も新日本プロレスに参戦して、腰中たちと反選手会同盟平成維新軍の時はかなり有名ではあったが、この89年の時点では全くの無名選手であった。前述の通り、青柳はもともとプロレスラーを目指していた過去があり、プロレスラーとして戦ってみてはどうだというオファーに対して迷うことなく承諾することに。こうして大仁田対青柳という異種格闘技戦が開催されることになる。プロレス対空手の異種格闘技戦。ただこの異種格闘技戦のルールがまたふざけていた。3分5ラウンド制、1分間のインターバル、勝敗は KO、 ギブアップ、反則、判定で決着。顔面への突きは禁止、グラウンドの攻撃は時間制限なし。場外に出た場合はセコンドが中に入れるランバージャック方式と言われるものであった。グラウンドの攻撃は時間制限なしという点は大仁田にとってはありがたい内容だったと思われる。そして当時無名といえるこの2人が今大会のメインというのもまたふざけていました。ほぼ無名の両者の対決にもかかわらず、試合前から場内はエキサイト。この日の観客は梶原一騎士追悼興行とあって、プロレスも行われ、空手のトーナメントも行われ、両方のファンが入り乱れ、両者のセコンドも大興奮状態で試合は開始された。チンピラなのか本職なのかよくわからないファンも参見されました。あと両者のセコンドもセコンドっぽくなく私服のような感じだったので、見ていてファンとセコンドの区別がつかなく、どちらの陣営の人かもよくわかりませんでした。さらに格闘技の祭典という興行名からわかるように、プロレスではなく格闘技主体の大会。猪木も新馬のお願いで大会の挨拶を行っていたが、明らかにプロレス色は薄く、大仁田にとっては完全なアウェイ状態だった。さらに当初は新日本プロレスのメンバーがセコンドにつく予定だったが、当時セコンドについたのは後の邪道、下道やスペルデルフィンだ、わずか4名のみ。かたや青柳のセコンドには空手のチャンピオンらそうそうたるメンバーがついている。これはランバージャックという形式を考えると大仁田としてはかなり不利と言える状況。それだけではなく、場内はプロレスに舐められてたまるかといったある主異様な空気が充満していた。そして始まった大仁田対青柳の一戦。第1ラウンドは青柳の蹴りでいきなり大仁田はダウン。青柳はその後も肘打ち、膝蹴りで勝負を狙うが、大仁田もグラウンドに持ち込みなんとか耐える。第2ラウンドではロープ際でのもつれ合いから大仁田がエルボーを出すと、青柳の側頭部に入り吹っ飛ぶと、青柳のセコンドがエプロンに上がり、反則ではないかと大抗議。リングを降りてくださいと注意され、関係者の人たちもリングに上がりセコンドを沈める始末。青柳が大丈夫だとセコンドを制して試合再開。青柳はこのあと大仁田を蹴りのラッシュで場外に吹き飛ばしを返し、第3ラウンドでは落ち着いた状態に戻り、大仁田が脇固めなどで青柳を絞り上げていく。しかし第4ラウンドで事件が起きます。青柳の蹴りの連打が始まり、大仁田はレフェリーをつかみながらなんとか逃げる。大仁田がロープサイで捕まって青柳の膝蹴りが入ったところをショルダースルーで青柳を場外に転落させると、大仁田が場外に降りていってしまう。そして椅子を青柳に投げつけたところで青柳のセコンドがエキサイトし、大仁田のセコンドと大乱闘。試合中止のゴングが打ち鳴らされる。場内の観客から不服の声が上がり、延長コールが鳴り響く。そして青柳と大仁田が
リングに戻され、ここで大会関係者がリングに上がるとやめろとマイクで警告。皆さん興奮しないで、落ち着いて落ち着いてとさらに警告。皆さんが興奮してリングに上がると試合が中止になってしまいますからと説明する。2人ともいい試合してますからとファンをなだめる。もうこれはこの時代だったからありえた試合かもしれません。今だったら考えられません。そして4ラウンド途中でゴングが打ち鳴らされたものの、また4ラウンドの途中から試合は再開されるという展開に。なかなか長いインターバルだったと思われます。そして試合再開からすぐに大仁田が頭突きを連発し、青柳の額を叩き割りコーナーに追い詰める。ここで大仁田が額に噛みつき、青柳は大量の出血をしてしまいます。大仁田によってレフェリーも弾き飛ばされ、再開されて1分も経たないうちにまたゴングが打ち鳴らされ、大仁田の反則負けとなる。そして両軍のセコンドがまたしてもリング内になだれ込み、再び大乱闘。これはちょっとやらせとは思えないようなガチな大乱闘となりました。この大乱闘で試合は中止され、裁定は青柳が出血多量のためノーコンテストと発表されたが、この判定に納得のいかない空手ファンがエキサイトしたためか、大仁田が顔面に頭突きをしたため反則負けの裁定に変更となった。とりあえずめちゃくちゃな試合でした。これが異種格闘技と呼べるものなのかと思える内容で、大仁田にはやはり格闘技は務まらなかったという感じでしょうか。この試合でイコンができた大仁田は青柳との決着戦のリングを求めて FMW を旗揚げ。青柳もこの一戦でプロレスと接点ができたため、FMW 旗揚げ戦で正式にプロレスラーとしてのデビュー戦を飾っています。いかがだったでしょうか？実は永遠のライバルと言われた大仁田と青柳館長の歴史はここから始まっておりました。その後、大仁田はFMW 電流爆破デスマッチなどの過激なプロレスで有名になっていき、青柳は新日本プロレスに参戦してレスラーとしてメジャーになっていきます。そんな2人のルーツが梶原一騎追悼の格闘技の祭典であったわけです。こんな試合も昭和だから許されたと思います。あの時代は面白かったですね。それでは今日はこの辺で。皆様ご視聴ありがとうございます。